が書いてくれたっていう。まあ、まあ、メモオフっていうゲームが昔流行ってまして、それのゲームで今ネーブルっていう、まあ、いわゆるあの、ギャルゲーです。の、メーカーさんがなぜかあの、セーバー勢で、この大会、じゃあ俺が絵を描くよ、みたいな。あ、ファイナルロマンス2。確か僕も昔、旧 UFO 時代に、小学校ぐらいの時やってましたね。いや、エロくてね。うん、確か兄貴と二人でこう、20円を積んで、何やってるんやねん、みたいな。全然関係ない話してた。さあ、3位決定戦は ?1P 側が、FK デイビッドチームの先方。FK 対する 2P 側が、ボッチャン、太田チームの先方、ボッチャン。三決始まってんのに、ファイナルロマンスがどうこうっていう、全然関係ない話してたっていう。いや、昔ね、UFO であったんですよ、そういうの。まあ、脱衣麻雀がいっぱい、一回20円で。よくやりましたよ。ちょっとそれおもろい。さあ、中堅は？すごいな、今日、マイクに入れちゃいけないような発言出まくってるからね。まさかのライさんの本名ウッパが怪しく出そうになったっていうね。さあ、ブランカ対チュンリー。さあ、垂直ジャンプ強キックタイプ。スピは？さあ、上に入れて、足払いでこかして、ここは展開重視、ガキャン。さあ、ジャクジャク。さあ、気候圏。着地気候圏削りフィニッシュ。これ、絶対に現場にいる人しか伝わらないっていう。確かにありますよね、それ。うん。それもまあ人読みなんでね。あいつ今頃向こうでこれしてるで、みたいな。呼んだからなんやねんっていう。うん。いや、僕もよく見てるんで。完全にあの、おー、うまい。リバーシャウトブレーカー。完全にブラックジョークですけどね。ブラックまでいけへんかな。さあ、大将下がった対、中堅キャミ。これまあゲージがあればサガット側も全然いける組み合わせなんで、僕の中では。自称関西で、K キャミ戦が一番うまいような気がしないでもない新サガット使いなんで。たまに自分の動画見て、あ、俺うまいなとか、おお、うまい。コアシスカリにスピンドライブ、スマッシャー。さあ、ああ、大将戦、サガット対サガット。白いパンツの FK サガットに、黄色いパンツの太田サガット、開幕目でよ明日でよ明日でよ !2 回 !3 回 !4 回 !5 回 !6 回 !7 回 !8 回 !9 回 !10 回!13 回 !14 回さあ、投げた！というわけで、多分14回振りました。さあ、デイビッド対ボッチャン。いやー、このゲーム楽しいな。いや、全然ゲーム関係なかったけど。いやー、みんな思ってること同じなんですよ。あれ気になるなっていう。さあ、先方はベガ対キャミ。うまっ。さあ、ピョって、代々、スパイラル。これは、割れて、大パンキャンスパイク。さあ、壊しから暴れ潰し、処理。うますぎる。さあ、デイビッドどうする？中堅、山崎。さあ、暴れ潰し。壊しから落とす。さあ、おーっと、キャノンスパイク。さあ、ピョって。さあ、これは発動。運んで、刻んで。歴史を刻んで、ギロチン。ギロチンだっけ？わかんないや。あ、
ちなみに後日カプブロの方に書こうと思うんですけど、屋根さんが歴史を刻めっていうラーメン屋でですね、昨日なんか野菜増し増しにしまして、終わった後にバブルス君みたいな動きしてたっていう、もう歩けなくなってたっていう、もうなんかこうメトロノームみたいな、こう食べすぎて、なんか僕の2つぐらい横の席できついっていうボソって、屋根さんがちょっと折れたっていう。というわけで皆さん一度歴史を刻め、ぜひ。坊ちゃんもなんか行ったことあるっていう話を。美味しいですね。量がやばい。美味しいって言った時に坊ちゃんがうんうんって。割とあれですね、画面見ながら周りの話も聞いてましたね。さあ、ブランカどうキャラ。黄色い体の方がデイビッド、青い方が坊ちゃん。投げて、さーっと出ない、出ないというか、あれ出なくてもなんか OK みたいな。さあさあ、ブッシュ。ああ、坊ちゃんブランカノリノリ。さあ、見てからバーチカル激しい、坊ちゃん激しい。さあ、デイビッドどうする。とりあえずこいつを止めたい。さあ、技の当て方が的確する。さあ、シャウトオーバース明けおめーっていうね。さあ、勝ったのは坊ちゃん。さあ、というわけで3位は、坊ちゃん、太田さんのチームですね。じゃあ、決勝、さあ、いよいよね、このランダム2の2の決勝戦、皆さん、ここまで見てくれてありがとうというわけでね、はい。先方、ライト、ダーリー、ギースですね。全然取ったけど。このダーリーさん、ちょっとさっきと色違いますね。さっき緑色だったんですけど、白いです。さっき色ミスったんですかね。あ、毎回色適当。それは失礼。今、キャノン出してるんですけど、手はキャノンだったんですけど。手はキャノン。最速上でよでしたね、今。さあ、光っただけ無駄でしたね、今、ゲージ1本分。さあ、ここで G 砲出てくるのがルガール。じゃあ、空対空しゃがみ、ジャンプ強キック。しゃがみジープは本当対空性能良くってね。まあ、安いんですけど。ジャックジャックジャック、ジェノサイドヘブン。投げはしっかり投げ抜けして、キャノンが入る。投げ抜け剣、まあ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 。ただあれ、密着で当たってると、過去半。いや、しっかりやりますね。俺なら上でよしかできない、あれ。普通上でよしかできないよね、急にあんな来たら。うん。すごいっすね。さすがライサガットですね。さあ、ここで対象サガット、なんか一瞬で対象サガットも来ましたけど。暴君ライガー、またやらかした。先方、レーションにサガットが大暴れ。対空しっかり見て。たまらずダリム発動してプレッシャーをかけに行くが、サガットの怒りゲージが溜まってしまいましたね。お互いサガットがライサガット。飛び刺さったが、割れそうだ。タイガークラッシュ。ですよね。ライサガット、試合の尺が短い。これは一瞬で落としましたね。さあ、対象戦。キツネ対ダイスプロ。あれ表で分かんなかったぞ。2回当たって。対策できてないんだろうと言わんばかりの連発ですね。メガに技が当たってない。確かにメガの体力が減っていない。踏まれて。食らって2回食らいましたね、今。ようやくヒット。ここから巻き返しになりますか？ステップ見てから発動したら何かしてたところに、オリコンヒット。ステップ硬直してたらしいです。たまーになんか、
まあよその辺よくわかんないですけど、馬さん曰くランダムでステップには硬直が発生するとかどうとか話らしいんですけど、どうなんでしょうね実際のところ。しかし打てない、投げて画面、あっとしゃがみジャックパンではなく立ちジャックパンになったので新規がまでいかない。しかしこの男は響きだけで食べている、あーでも最近寄りがちょっとあれですね。しかしずっと使い続けてきた響きさん、なんとかここで意地を見せたい。ダウン取って置き攻めは、しかししっかりガード、裏に発動、バニコム入って最後まで。これは先ほどと同じように試合展開早いですね。さあプロモーションムービーとなるのか。大将まで回ってきたにもかかわらず体力は2割ぐらいしか減っていない。闇笑い見てからサイコクラッシャー、歩いて投げて置き攻め、めくりか、表表表か、今のめくりかと見せかけて中キックでめくり、表でしたね。ここで見てて分からんわ。あっという間にベガが体力も逆転して、ゲージも溜まりそうですね。あーしかし反撃ができない。投げてこれはもうだよしは無理はしない。体育で発動、ジャンプ強キック、2位ジャクジャク、じゃあチューチューか。さあ先、お互い先方三立てで大将戦へ。さあ決定戦、お互い先方三立てで終わったんですが、しかしここはケーグルとエーグル、すでに相性が悪いがリバーサーパーカーを強気に打つ。サガットベガージャスト取ってジャックパンクラッシュ、画面端割れそうだが、な強い人ね、割れそうになってから割れないんですよ本当に。ここはまあダメージ取りに行って無理はせず、飛びが刺さってジャクジャクジャクに、しかしゲージ止まらない、まだセーフ。発動しっかりガードだが、これはガークラまで行ってしまいますね。消費入って体力逆転、しかもガークラまで行きそう、途中で食らってしまったので、対空しっかり、あっという間の逆転劇。袖がさあここでマイベガ、よくねこの組み合わせ、実は馬ライダー対戦で見る組み合わせなんですよね。あのリュウイング先端は結構ね反撃受けないといえば受けないです。相打ち、相打ちでもさっさとブランカじゃないベガ殺したい、投げてしっかりガード、強パンで潰して前転を、しゃがみ強パンヒット、ベガのゲージが溜まる前になんとか、わーい殺したいんですが溜まっちゃった。発動空爆、着地に、しかし落としてしまったので、超ヒッパー離したら攻撃重ねてたのでヒットしましたね。あれ空中軌道変えようと思いました、多分あれ発動してムササビの場合出そうと思ったんですかね。あの空爆された時お互い空中にいたから、まあまあまあ。さあ前多くジャーストして空投げ、しかしバルログね空爆してガードしたが、これは削りで殺せる体力でした。さあ大将前まで行ってしまいましたね、バルログ前。まあこのバルログをいかに殺すか、ジャクジャクからトーマー、ジャスト取って投げられる、当てみ、動画見てから差し返し、勝利入って、これはここで残して大将響きブランカライ残った、
しかしブランカーがゲージ溜まりそうなんでね。ステップ、電気はしっかり投げて。トーマー。水月入って、体力逆転、強パン挟って。しかしブランカーのゲージは溜まったー、最速の空爆、画面端、刻んで、グランドシェイブローリングの指名。しかしヒットがちょっと少ない。まだ、わからない。あー、しっかり体育見て、バーチカルで落とす。怒りゲージなくなったが、しかしまだわからない。丁寧に、丁寧に。コッパン暴れ、ジャスト取って、これは、最、トーマ、トーマ、強気、投げ、しっかり投げ抜け。あっと、届かない。水月は、小判潰して。体育落とす。小足入って、勝ったのはライ。なんということでしょう。ダヨシプロガス。